커피. 커피 머신에선 커피가 나오지 않고 있습니다. 우리의 남자 주인공은 짜증을 부리며 기계를 때리고 있죠. 그러자 동료 직원이 눈을 지켜뜨며 아 그에게 한마디 합니다. 일 아, 고아시다.違いますよ.使おうと思ったら壊れてて。私,会社でコーヒー飲めないとかあり得ないからさ。明日までにちゃんと直しといてよね。いや、だから前に使ってたよ。

냉장고를 깰 뻔한 짓을 설명할 필요가 どこ에 あるんだろ 그러다 그의 눈에 기묘한 책한 권이 발견됩니다. 사츠이 토리야츠이 설명서? 그는 호기심을 갖고 그 책을 훑어보기 시작합니다. What? 殺意は誰にでも簡単に手に入れることができますしかしその使用方法については正しい知識が行き渡っていないのが現状です本書は初めて殺意をお使いになる方が安全に正しく殺人を行えるよう解説したものです殺意の正しい取り扱い方그는狂い숨을치지만호기심에계속해서ゆ거내려갑니다 殺したい相手ありえない彼女蜂谷優子か最低な女であることは間違いないただ殺意を抱くほどの恨みじゃない 엘리베이터에서 누군가가 내리자 그는 몹시 불편합니다. 그 자리를 빨리 피하려 하지만 친구로 보이는 그는 남자 주인공을 비웃으며 지나갑니다. 그러자 그는 문득 방금 본 기묘한 책이 생각납니다. 그리고 말하죠. 俺は殺したい相手と自分のを明確化し川島と俺は広告会社の同期で同じクリエイティブ局のプランナーだった <laughs> <laughs> その頃はお互いの家を行き来するほど仲も良く。 親友だと思ったことすらある次は殺意の初期化をしてみましょう初期化ここでは最初に殺意を抱いた時のことを改装し気持ちを整理してくださいこの前うちで飲んだ時に俺が話したアイデアじゃないか。 発想は確かに参考にしたところもあるけど内容は俺なりに手を加えたし着地点は全然違う盗んだとか思わないでくれはっお前こんなことして恥ずかしくないの人生はさやったもん勝ちだろ長垂めト取りやすすんどうぞ部長 男女への親友は彼のアイデアをどん成功などに変えた川島の案は採用され一手に任されることになったそれを機に大きなプロジェクトを次々とものにしていった川島とは対照的に俺は大した成果も残せず総務への移動を命じられた彼はとてものきな成果を残しいたと言っていたにもと言っていたと言っていた 왜 항상 가장 초라할 때 전혜인을 만나게 되는가? 시고도가 오르가 온나마들 가와시마이 우아하다. 과거를 회상하며 남주는 더욱 분노하게 됩니다. 신발이... 아찔한 거 신이 뭐 있나? 그를 죽이기로 결심하고 실행을 하기 위해 행동을 옮깁니다. 하지만 마음과는 다르게 몸은 말을 듣지 않죠. 그렇게 그를 초라하게 떠나보냅니다. 그는 자책 아닌 자책을 하며 또다시 책을 손에 듭니다. 殺意を初期化し相手を憎しみ始めた当初の気持ちを取り戻したら次にその気持ちを調整しますこの手順を省くといざ犯行という時になって気持ちがひるんだりたとえ犯行に及んだとしても勇み足で飛んだポカをすることになりますまさにさっきの俺のことだじゃあ殺意の調整さえすれば成功してたのか 殺意の大きさがどのレベルに当てはまるか選びその指示に従ってくださいレベル1相手を殺せるなら自らが死んでもいいレベル2相手を殺せるなら捕まってもいいレベル3捕まるのは嫌だが多少の不幸は覚悟レベル4自分は一切苦しまずに相手を殺したいそれは当然レベル4だよくよく考えれば。 川島を殺すために俺が苦しむなんて馬鹿げてるレレベベルルを選んだあなたレベル4では殺意が足りません殺意の増加か犯行の断念のどちらかを選択してくださいこんなのやませんなら最初こら選択させんなよ残念まいだレベルはくねん誰の선택を해보려고합니다相手を殺せるなら自らが死んでもいい 細い食いでたがかねんー <laughs> <laughs> とか <laughs> レベル1を選んだあなたレベル1では衝動殺意が多すぎますもう少し冷静になりましょう 나라도 던졌 하지만 우리의 남주는 또다시 주워들어 다른 선택을 해봅니다 레벨2 상대를죽라서쓰잡아람으로 <놀람> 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 レベル2を選んだあなた本当に捕まってもいいと思えますかはこれも違うそこまでのリスクは負いたくない男女のチェケソーとだるんの택지へパンをブルいごみだ殺意の増加か犯行の断念のどちらかを選択してください殺意の増加もし犯行に及ばなかった場合相手が幸せになることを想像してくださいはっ

상상 속에서 마저 그의 모습은 초라하기 그지없습니다. 책이 원하는 대로 그의 분노는 더더욱 커지게 됩니다. 가마노이가아을이 <목소리> 결국 그는 마지막 선택을 합니다. 레벨 3를 선택한 을 선택한 데는 레벨 3을 선택한 가는 레벨 3을 선택 最も犯行に適した状態です殺意の計画と発揮に移りましょうおお疲れおお疲れあ川島うん来週どっかで時間取れないか来週かお前が好きだって言ってた68年のシャトー・ラトーニャ偶然手に入ってさホントかよお行く行く絶対行くうん わんは向けマジママンちゃんを準備はななまじゅうここまで読み終えたあなた殺意が完全な形で整いましたあとは計画した通りに実行するのみです幸運をお祈りしますペーソリよっいらっしゃいこれフランス産のブルビタスチーズンシャトーラツヨニに最高にあるから。 고맙습니다. 오이 와인을 거다. 와인을 따르고 그가 준비한 독약을 넣고 계획대로 움직입니다. 고맙습니다. 고맙습니다. 그럼, 자, 오 うんいい状況はあ<谷> <시> んましろな느낌んで落ちたによくしうん飲む前に聞いてくれるかどうしたんでグラスを置くんだよお前なんかさっさと飲んで死ねばいいんだよ俺と一緒に独立して会社作らないかはえだから頼むこれまでのことは許してくれこの時だどうもポッな食う川島土下座なんかよせよそうだ 早くワインを飲めよ俺は2年前のあのプランが採用されたことで確信したんだ俺とお前が組めば絶対面白いものができるって急に何言いだすんだよみゆきとはもう別れたはもあちょ前で憤りんだ<え>どうしてもお前の力が必要なんだよゼロからもう一度お前とやり直したいんだルガブメポイラブもちろん今日演じくれなんて思ってない

原因、気合が入っていないなそんなことはない殺す気は十分だった実は大して相手が憎くなかったこれも違う心底憎んでいたからこそ殺そうと思ったんだ正しく調整されていないなじゃあこれか殺意が途中で消滅することのないよう殺意の維持を行ってくださいユーザー管理モードに戻しレベル調整を行った後 ユーザー管理モードなんだそれユーザー管理モード殺意を操作可能状態にすること精神操作のコース。わかんない言葉を調べてんのにどうしてまたわかんない言葉が出てくるんだユーザー管理モードに閉じレ,レベル調整を固めたうちスマイナル操作の手をもういいややこしいややこしいちえぐりグッパーやながってみんちゃらりながそワイネパルテルこちゃってる 俺と一緒に独立して会社作らないかゼロからもう一度お前とやり直したいんだああポイロブ俺はこんなもののせいで大きな過ちを犯すところだった大丈夫かあ、うん、さっきの話はとりあえず忘れて。 그우의 고백을 고민하리의고 우리의 남자 주인공. 우리의 남자 주인공. 리의렀자 주인공. 우리의 남자 주인공. 우리의 남자 주인공. 의 남자 주의 남자 주남주의 남자 주의 まさかお前ってホントに爪が甘いよな自分だけしか読んでないと思ったんだろう <laughs> あの君ハハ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 前にもちゃんと教えてやっただろ。人生はやったもん勝ちなんだよ。

앞으로도 제가 좋아하는 일본의 드라마와 영화를 소개해드릴 예정입니다. 더욱 다양한 느낌을 연출, 제작하여 이 컨텐츠를 만들어 나갈 계획이고요. 더욱더 풍성해질 K짱의 유튜브 채널, 구독과 좋아요, 그리고 알림 설정 잊지 않으셨죠? 여기 남자 주인공의 친구도 말했지만, 진세와 얕다몬같이 난다요.